サジオモダカは、オモダカかサジオモダカ族の植物。和名は、葉の形が、サジに似ていることによる。サジオモダカの会計は、オモダカと呼ばれ、利尿効果などのある漢方薬として利用される。なお、オモダカという漢字は、オモダカとも読まれ、その場合は、オモダカか植物全体のことを指す。北日本や、東アジア、中央アジアの古床やタメ池などに生息する。 西日本にも見られるが、栽培個体が一出したものであるとされる。多年草で、失笑植物、または、中水植物として生育する。短い茎から楕円形の葉を根なし、葉の長さは5から20センチメートル。花季は7から9月、花径は最大120センチメートル程度になる。花季は盛んに分子し、花柄の先に丸い三弁の花をつける。 花の色は白か、薄い桃色、おしべは6本、めしべは多数形成する。地中に形成した海景で越冬する。海景を乾燥させたものには抗人塩作用があり、おもだかの名で、漢方薬として用いられる。また海景には、アレルギー反応を抑制する機能を持つ、可能性も示唆されている。他方で、水田などで繁殖すると、水田雑草として扱われることがある。 ABCD 各の安尾、日本水槽図鑑 P16AB とも共同、道、松田秀明、久保道則、寛薬、沢社の研究、沢社の抗愛法型アレルギー作用は寛薬、学会大会用詩集 12P117。ありがとうございます。